インターネットレディオ GoodAir.com 熊本、大分、佐賀、長崎、福岡、宮崎、鹿児島県、九州、トークバラエティ DJ ケンタロウ中村、2時間に1本動画更新、どうも中村健太郎です。大園ディレクターからこの入りがうざいと言われていますが、さて今回は皆さんにご紹介をしたいのはですね、ついにくまモンデビューから10周年おめでとうございます。いやー、熊本の星くまモンがついに10周年ですよ。そんなわけで2010年の熊本サプライズ特命全権隊就任から、まあ、とうとう2020年10周年を迎えたくまモンでございます。最近さ、陰りがあるとかさ、あんまり人気がないとか、なんかいろんなこと言われてますけども、いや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 、今でもくまモンは大人気。まあ、一回ね、小さい子に会う機会があって、くまモンの、なんかこうちっちゃいね、なんかマスコット的なものとですね、からしれんこんのお菓子を持って行ったことがあるんですけど、くまモン掘り出されてからしれんこんを愛されていたっていうのが悲しい現実ではありますが、いや、しかしくまモンはまだ頑張っている。そんなわけでくまモンデビュー10周年でということでですね、なんと、豪華写真集付きの CD が発売されます。今回はそんな CD のご紹介でございます。中国、香港、台湾、フランス、アメリカ、タイなどの海外出張と、日本国内にとどまることなく世界中から人気を得ているくまモンですが、2013年7月にはくまモンスクエアがねオープンいたしまして、いつでもくまモンに会えるようになりました。また国内外のファンの聖地として2019年4月にはこのくまモンスクエア250万人も来たんですって。で、関連グッズの売り上げなんですが、2018年過去最多の1,505億5,655万円。見たこともない金だから、まあ、どんぐらいすごいかもう分かんなくなっちゃうぐらいですが、そんなわけで、この3月ですね、デビューしてから10周年を迎えるということで、これまでの活躍を振り返りつつ、これからのさらなる飛躍を期待させるくまモンミュージックとくまモン写真集という、まあ、10周年記念作品が発売が決定いたしました。で、この CD の中身なんですけども、まずね、ほら、子供がすごいね喜ぶ、ケロポンズさんですね。なんか太ったおばちゃんと細いおばちゃんですねなんでか人たちが歌うと子供が一緒にって踊り出すんです。まあ、魅力は何だろう、声がいいのかな、やっぱ姿がいいのかなっていう感じですが、そんなケロポンズが手掛けた待望の新曲であり、10周年記念曲でもあるカモンクマモン、もうショートバージョンがね、コロンビアミュージックから YouTube に上がってます、ぜひ見てみてください。などを加えた初 CD 化となるお風呂で歌えば、これお風呂で歌えばっていう曲なんですけど、これ辻彩乃さんが歌ってるんですか、知ってます。しかも今までね音源なかったの、なのでこれはね期待できるんじゃないかなと思います。他にも熊本が生んだスーパーアーティストコロッケモノマネタレントのねコロッケさんが歌っています、虹熊本応援バージョンですとか、それからくまモンスクエアのテーマ、これはですね熊本の人気タレント栄太郎さんが歌っているものなども収録をされているそうでございます。写真集には10周年を迎える直前の2019年秋の熊本でくまモン写真の第一人者である熊本在住のカメラマン宮井正樹さんがくまモンの珍しく可愛くてね、して無社員よか、かっこいいって意味です熊本弁で、珍しくて無社員よか、もう可愛くてかっこいい姿を撮り下ろした初出しの写真が満載となっているそうでございます。くまモンファンならば逃せないアイテムということで、ぜひですね皆さん、こちらのくまモン10周年、アニバーサリー CD& フォトブックハッピーサプライズ3月12日発売でございます。明日発売ということになりました。くまモンのますますのね、活躍も期待しつつ、ぜひ皆さん手に取っていただけたらと思います。お値段の方が税抜き3,500円、くまモンファンの皆さんはぜひ手に入れてみてください。あ、収録曲一応ご紹介していきましょうね。入ってる曲はですね、1曲目カモンくまモン、ケロポンズさん、スカンポさん、出口隆さん、それからくまモンうまかもん、これケロポンズ、くまモンスクエアのテーマ栄太郎さんが歌ってます。熊本サプライズ、熊本隊ですね、熊本が大好きです、これやばいのか著作権それから熊門、森高千里さんが歌ってるですね、熊門熊門言ってるやつですね、それから野々歩さん、黒田光さんかな、熊門の絵描き歌、
それからケロポンズのくまモンフォーユーメソッド、エイタロウさんが歌っていますラジオ体操第1熊本弁バージョン、これ結構面白いですよ、これ結構ねいろんなところに入ってるんで、ラジオ体操第1、エイタロウさんバージョン、ぜひよかったら皆さん聞いてみてください。全部熊本弁でラジオ体操第1やってくれます。それからハイダショウコさんのくまモンタッチ、坂田治さんの、山野さと子さん、曽我美真子さんのハッピークマモン、おいで、コロッケの虹熊本応援バージョン、これはね益城の小学校4年生の子供たちがなんか一緒に歌ってるとかだったかと思います。そしてボーナストラックに栄太郎さんのくまモンスケアのテーマロックバージョンとか、さらにくまモンの絵描き歌座っているバージョンとかですね、あとはハッピークマモン英語バージョン、ハッピークマモンフランス語バージョン、ハッピークマモン中国語バージョンとなっているそうです。なかなかでしょう。熊本もね、熊本城も本当にやっとできてきて、すごくなんていうの、元気になってきてるっていう印象なので、そんな元気をね、引っ張ってくれるくまモン、ぜひよかったら皆さんも応援してやってください。はい、今回はご紹介でした。以上です。あとぜき TV をご覧の皆さん、おはこんばんにちは。セウスシャレです。2人合わせてサネウス、よろしくお願いします。鹿児島の YouTuber、薩摩ジャパン TV として、毎日投稿を頑張っております。この動画を見た皆さんも、いろんな方に拡散していただいたりとか、薩摩ジャパンという名前でいろんな方々に売り込んでいただいたり、うちらの動画を見てチャンネル登録、グッドボタンお願いします。お願いします。というわけで明日までチャレンジします。鹿児島の魅力や観光地をお伝えできればなと思っております。はい、これぐらいいやー、冬の花火っていうのもいいもんですね。ちょ、揺らしすぎでしょ。そらあああそらもうドラえもんだよ。ドラえもん、ドラえもん、何そのキャラ、何そのキャラ。 Thank you for your listening. Good Air Docom. Stay tuned. 九州をテーマに九州を盛り上げようと頑張ってお届けしていますインターネットラジオ Good Air では現在皆様からの情報を募集しています。観光情報、イベント情報などなど、九州にまつわるものなら何でも OK です。お店の紹介をしてくれとか、そんなんでも全然 OK ですよ。原稿書いてくれるならガンガン CM とかもね流していきますので、ぜひぜひ情報をこちらまでお寄せください。お待ちしております。詳しいことはインターネットラジオグッドエアの YouTube の概要欄の方、こちらをご覧いただきまして、メッセージを送ってもらったりメールを送ってもらったりと、そういった方法でこちらまで情報をいただければなというふうに思っておりますから、どうぞよろしくお願いいたします。お相手は中村健太郎でした。また次回よろしく。バイバイバイ。 Good Air Docom. Your listening station is Good Air Docom. You can enjoy music and talk. We are waiting the message from you. Please send us mail. ASANETA@GOOD-AIR.com. Stay tuned.